Hello, we're back. And we're playing. We're still playing Digimon Survive. So, we're in the castle, I think. We're looking for the queen. Wow, this hall is really impressive. It's like we're in a real castle. Which way do you think those little guys went? Can't believe we lost sight of them already. Where could they have gone? I'm not sure, but let's try heading farther in. So I might be not speaking much here, since I'm still kinda sick. What's this? It's a learning crystal. Treasure chests have been placed about intentionally. Probably as decorations. Maybe a monster will jump out if you open one. I'm just imagining things. I thought I'd check to see what was through this window. Oh, it's loud. What's that? Intruder in here? Let's go chase them out. Oh no, you're gonna find us. Come on, let's run for it. Okay, Agumon, let's head after them again. Be sure not to get caught this time. Hey, I'm the one who got caught, not him. Look, Agumon, just around the corner to the right, there's a lot of tiny footprints. They must have been belong to those three. Let's try and follow them. Oh, it's an enemy. Let's fight. Ooh, there's some big boys. Level up Patamon. This automatic is so useful. You can just watch. Yo, that's three attacks. Throw some poop. Damn, that's so long. Wait, missed though. よし、私だな。クラオライダー。
人が。Man, didn't kill it. ここは俺だな。よし、私だな。More mushrooms.The same. This all looks a lot like the other one, but it's not quite the same. Seems that way. Man, just how far into this castle are those kids going to go? Are you gonna sneeze? Yeah, true. I couldn't help it. That's what we call an irresistible force. Don't say that now. This is bad if they heard that. How come I hear footsteps running in this direction? Were intruders fine? Oh man, they're onto us. So much for not being noticed. We'd better get out of here and start back in the first hall. And after that, we made it this far. What a waste.Look, Agumon, this hole goes even further in. Oh yeah, and those little footprints keeps going too. So if we head further down, this way, we should find out where they're going. Okay, Agumon, let's go. More of the same. Looks like we found another hallway, and still no sign of those guys. I think they went this way. Let's keep checking out. Yeah, I guess. That's a lot of crystals I'm not kinda using. I think I'm clicking all of the wrong answers. Just like going round and around.
Oh. Wait, this is a door. I almost missed it here in the shadow of that pillar. You think it is? Yeah, I bet it is. Let's go inside. It's a hidden pathway, a hidden ladder, staircase. The queen! Who is the queen? Following the monsters that attacked us, we finally found what seems like a hideout. ここは一体あれだな、RPG の王様でもいそうな部屋だな。玉座ってやつ？王様が座る場所ってことね。また君たちはそんなのんきなことを。ここに恐ろしい女王がいるかもしれないんだぞ。いや、それよりミュウだ。ミュウ、どこだ？いるんだろ？あ、おいカイト、あんまり大声出して女王に見つかったら。なに？なんかうるさい。今の声、あの玉座にいるのって、もしかして。やっぱりか。え、もしかして女王様ってミュウちゃんだったの？そうだったの？僕全然気づかなかった。そこは他にいないでしょ。私もちょっとおかしいなと思ってたかも。ええ、私もよ。女王様が女の子だって聞いた時から。うむ、この目で見るまで信じがたかったな。みんな気づいてたのか。Yeah, we all knew. 当然、俺も最初から分かってたぜ。いや、ドラクモンは絶対気づいてなかっただろう。女王というやつがとんでもない化け物じゃなかったなら。I don't think Shuji had any idea either.ちょっと、何を勝手に入ってきて。ミュウ、よかった、無事だったんだな。よかった、本当によかった。カイト has tears in his eyes. Exactly what you'd expect out of a touching reunion. No doubt, ミュウ is glad to see him. うわー、 Nope. ここまで追っかけてきたの？当然だ。さあ一緒に行こう。こんなところに一人でいても危険だ。一人じゃないし、みんないるし。みんなって。もしかしてあの小さい奴らのこと？そういえばあの子たちは女王様の配下だって言ってたけど。ここの連中みんなうちの家来なんだよ。あ、シャコモンは別ね。うちのマブダチだし。けらい、だからシャコモンは別だってば。ねえシャコモン。お兄さん、はじめまして。また新しい化け物。化け物なんてひどい。シャコモンはうちの一番の理解者なんだよ。そうだよね。そうだよね。お前がミュウをそそのかしたのか。シャコモンはそんなんじゃないって。すぐこれだよ。喧嘩っ早いし乱暴だし、柄悪いしうざいし迷惑だし。いや、俺はその。大地さん、そんな知らない学校のよその連中と一緒になんていたくない。あ、僕らのこと？タクマたちは信用できる。悪い奴らじゃない。さあ、散々心配させやがって。おとなしく一緒に来るんだ。あまりわがまま言ってみんなを困らせるんじゃない。うわ、何よほらもう偉そうに。お兄ちゃんなんて大嫌い。ベータ。ミユ、
何があったんだろうな、この兄弟に。やれやれだぜ。カイトったらいつもカッコつけてるのに、妹の前じゃ肩なしじゃん。兄弟仲がどんな状態かなんて他人に分かることでもないよ。 Strangely enough, out of everyone here, Shuji seems the most calm. I should be focused on what to do in this situation. ねえ、どうするの？ミュちゃん素直についてきてくれなさそうだけど。僕もそれを考えてた。肝心のカイトはあんなだし。お兄ちゃんなんて嫌いって。カイトのやつすげえ打撃受けてんのな。ミウ最強かも。だからってどうするのよ。あの子はまだ子供だ。やはりここは僕らが年上として叱るべきだろう。頭ごなしに言うのよくないんじゃない？ますます嫌がられると思うけど。それより何より気になるのはミウの危機感のなさだ。シャコモンたちがいるとはいえ、一人で怖くなかったなんてちょっとすごいわよね。ここは危ない世界なのよって教えてあげるべきじゃないかしら。それよりさ、物で釣った方が早くね。相手は子供なんだし。ハルやミユキだってお菓子とおもちゃがあるって言われたら喜ぶだろ。別に、それよりお姉ちゃんと遊ぶ方がいい。I don't need anyone else. そうだった。この二人はこういうやつだった。もう、ひそひそうるさいよ。早く出てってってば。さもないと。おい、なんかわかんねえけど、あいつなんか企んでそうだぞ。たくまくん、どうしよう。Whatever it is, we need to act fast. Should we scold her, like Shuji thought? Empathize the danger, emphasize the danger, like Aoi suggested? Or should we take Minoru's approach and try appealing her with something she'd want? Stop acting up! これ以上、カイトを困らせるな。ずっと心配して探してたんだからな。そういう言い方、お兄ちゃんみたいで嫌。君、僕らは年上として年下を心配し教え導き守る義務があるんだ。だから。もううるさいうるさい。お兄ちゃんみたいなこと言う人はみんな嫌い。お兄ちゃんみたいな人は嫌いって。お前ほんとミユには弱いんだな。It's no use. If anything, this is only making things worse. もう、やっぱりお兄ちゃんとお兄ちゃんの友達なんて、うざい。すっかり嫌われたみたいだぞ。これはまずいかも。ねえねえ、ミユ、それじゃあどうするの？シヤコモン。どうするも何も。いつもいつもいつもお兄ちゃんはうちに構ってばっかりで、もううんざり。うちは自由でいたいの。スイッチオン。ちょっとやめなよミウ。お兄さんでしょ。そこまでしなくてもいいんじゃない？大丈夫、死ぬわけじゃないしさ。ミウ、お前何をする気だ？ここからいなくなってもらうだけです。はーい、ポチッとな。はあ、トラップドア。押したって。おい、なんだ。お姉ちゃん、僕に捕まって。It's a trap door. Damn, bro. Your kid's here. Come on. Haru and Miyuki are here. Why would you do that? Are we at like a dungeon?
どこだ？みんな無事よね。みゆきちゃんとハルくんは？ここにいるよ。お姉ちゃんも一緒だよ。いるよ。よかった。無事だったのね。他のみんなも全員ちゃんといるみたいよ。っていうか、遊園地のお城に、なんでこんな仕掛けあるんだよ。こんなわけのわからない世界なら、何でもありということなのか。あるいは、誰かが何か改造をしてても、おかしくはないかもしれないな。誰が？モンスターたちが？僕たちでも、こんなすごいものを作れちゃうってこと？さあ、僕に聞かれても、お前たちみたいな奴のことなんてわかるわけないだろ。そうだよね。やれやれ。それにしても、とんでもねえおてんばだな、カイトの妹は。すまん。あいつがああなったのには、わけがあるんだが。どんなわけだ？昔ちょっと、辛い目にあってな。だから俺は、ミウを何が何でも守ってやるって誓ったんだ。なのに。カイト does always seem upset when he talks about Miu. I wonder what happened.But it's probably better if I don't cry. カイトとミユちゃんがなんか抱えてるのは分かったけど、だからって過保護すぎるのも逆効果だったんじゃないかしら。そうか。俺はただ心配なだけなんだけど。そういうのされる方は息苦しかったりするのにね。Was it just me, or did Saki look really sad when she said that? Saki? どうかしたの？ううん、なんでもないよ。Maybe I just imagined. とにかくさ、まずはこっからどうやって出るかを考えようぜ。黙ってここに留まっているわけにはいかないからな。それじゃあ、どこかに出口がないか、みんなで探そうか。わかった！またみんなで探索だな。There must be a way for us to escape. We should take a look around. We're behind bars. Alright, let's keep looking.Oh. Doesn't it hurt your hand to punch rock like that? You're right, we should treat that hand right away. Well, I don't know how. Should I call the Parawe? Looks like this isn't it either. I don't think that's the best idea. Her back's gonna hurt from that. 床も柱も鉄格子も壁もいろいろ調べたけど、脱出の手がかりはなしか。まいった。おっ。こんな鉄格子ぶっ壊してやる。カイト君、何するつもり？おら！ちょっとやめなさいよ。大きい音、怖い。怖い。ハルとミユキが怖がってるじゃない。少し我慢しろ。カイト、やめなって。カイトの足がどうかなっちゃうよ。そもそも蹴りつけたくらいで頑丈な鉄格子が壊れるわけがないだろう。じゃあどうしろって言うんだ。ほっほー、これはまたおてんば姫にこっぴどくやられたようじゃの。てめえだ、姿を見せてもらおうか。
Oh, I know. I think I know this guy. 安心しなされ。わしは敵というわけではないの。It's the evolved of Gothamon, I think. あれ?すごいもじゃもじゃなのが出てきた。I think I got this guy on Digimon World 2 or 3. Was it? 誰だお前は?まあまあ、焦りなさんな。話は後じゃ。I think there's like gonna be a port for a new Digimon on the Switch. I think I'm gonna buy that. Digimon World? これ、こっちじゃよ。He really just let us out.Who is this old man? It's a Digimon, it's not a man? I think? Hore, hore! 出口に向かう道はこっちじゃよ! We all left the cells as the old man suggested, but... なあ、このままついてって大丈夫なのかよ? 実はこれも罠なんてことも... ん? わしが信用できんのかの? げ、聞かれてた... お前たちみたいな化け物!そう簡単に信用できないのは当然だろう。修二さん、何もそんな言い方。そうだよ。少なくとも牢屋から出してくれたのは本当じゃない。連れて行かれる先にもっと凶悪な敵がいないとどうして生きれる。君たちは忘れたのか。昨日僕たちがどんな目にあったのか。アルケニモンにどんな風に騙されたのか。それは。Shuji does have a point. We did get tricked by Arukenimon yesterday, and their salt was terrible. But should we let that make us paranoid? 無理についてこいとは言わんが。どうするんじゃ? We don't have many options if we want to leave. I feel like we'll have to trust them. But Shuji could be right about this being a trap. In which case, should we find our own way out?Or wait until Mio is in better mood? Let's follow! Follow this old man. みんな、僕は信じてついていくべきだと思う。たくま!そんな簡単に!簡単じゃないです。けど、ミュウとシャコモンの目を盗んで、僕らを牢から出しに来てくれるって。それだけで信用に値すると思いませんか?これが罠じゃないという証拠はないんだぞ。それは。でも僕、この人は信用していい気がします。僕もそう思うよ。思うよ。あの二人が自ら意見するとは珍しいな。子供ってそういうとこ意外と鋭かったりするし、俺も大丈夫って気がしてきたかも。何かあったら。すぐに離れるからな。さて、それじゃあ改めて外まで案内しようかな。お願いします。Why were you even here? でも、それだけじゃなくて、あなたのことを聞かせてもらえますか。そうね。人となりを知った方が安心できるし。そうじゃの。少し歩きながらわしの話をするかな。じゃあ、まずは名前。わしはジジモンじゃ。ジジモン。改めて聞くけど、ジジモンはどうして僕たちを牢から出してくれたんだ。How did you know we're in that cell? お前もミュウの配下ってやつなんじゃねえのかよ。ほっほ。わしはもともとこの辺りを取りまとめる長のような役割をしとっての。偉い人ってこと？いやいや。小さく弱き者たちが幸せに暮らせるように見守っておっただけじゃよ。でもそれならどうしてミュウちゃんが女王様なんかに。遊園地にいた子たちみんなミュウのことを怖い女王だって言ってたけど、わしの元におった者たちはみんな純粋で素直すぎるからの。コロッと手玉に取られてしもうた。ああ、なんとなくわかるわ。あのおてんば姫の相棒は
なかなかに頭が切れるようでな。そこから蘇った振りなどをうまく演じて、皆はすっかり魔法使いだと信じ込んでおる。ちょっと待って、それってシャコモンが貝殻を開けたり閉じたりしただけじゃないの？生き物を石にするって、そういうことかよ。化け物の仕業ですらなかったのか。そこまで単純なのか、ここにいたモンスターたちは。ジジモンは止めなかったの？もともとはあなたが面倒を見てた子たちなんでしょ？なんだかんだとみんなが楽しそうにしておったからええじゃろうと思っての。これを機会にわしも隠居したんじゃ。おいおい、それがこんな事態になっちまってんだぜ。勘弁してほしいもんだよなあ、カイト。いや、そこはむしろこっちが謝らなきゃなんね。妹がとんだ迷惑をかけちまったみたいで。そう言われてしまうとわしも何とも言えん気分になるの。気にする必要はねえよ。いやいや、実を言うとわしも少し楽しかったものでの。楽しいって？何しろおてんば姫は掃除も整理整頓も何もできやせん。その分わしが身の回りの世話を焼いておったんじゃよ。じゃからの。って、それ完全に世話焼きおじいちゃんじゃん。悪いが、あいつは俺の妹だ。だから俺が何としてでもここから連れ戻す。そうじゃの、分かっておる。そこはお前さんらに任せるから何とかするんじゃの。ここはわしも一肌脱ごうとかいうところじゃないの。だからこうして外まで案内してやっておるじゃろ。まあそこはありがたいけどな。そうこう話しておるうちに次の抜け道が見えてきたの。地上まではまだまだ遠いのか。それほどでもないが、はぐれんようについてくるんじゃぞ。 Wow, having Digimon lead the way was definitely the right choice. Digimon and Jejimon.この道を抜ければ無事に地上へ着くでの。もう少しの辛抱じゃぞ。あっ、葵、大丈夫？葵くん、どうしたんだ？なんでもないです。ちょっとつまずいただけなので。ちょっと歩きづらいもんね。お姉ちゃんも足元気をつけてね。うん。この辺りはどうにも崩れやすくなっておるからの。こんだけボロっちん遊園地だもんな。確かにあの校舎にも驚いたけど、この遊園地もボロボロでかなり古いよな。ここは一体いつから建ってるんだろう。そうじゃの、わしらがここに住むようになって何十年か。何十年？たくま、それって長いのか？めちゃくちゃ長いよ。いや、我々の世界と人間の世界では時の物差しが違うのかもしれぬが、わしの記憶ではこの地にこの遊園地ができてから間違いなく何十年も経っておる。妙じゃないか。そんな大昔に誰がどうやって遊園地なんて作ったんだよ。お前たちの世界ではどうやって作ってんだ？そりゃ大人が重機とか使って大々的な工事っつうもんは。つまり一朝一夕にはできないということか。そうだよ、遊園地なんて作ろうと思ったら何年もかかるはずだ。そもそも誰かが作ったと考えること自体間違ってるのかもよ。どういう意味だ？この世界では私たちが信じられないようなことばかり起こるでしょ。極端な話、不思議な力である日突然
ポンと遊園地ができたんだとしてもおかしくないんじゃない？ Yeah, like you. You suddenly just appear, like all of you. もしかしてあの校舎もそうなのか？誰かが作ったとかじゃなくて不思議な力でできたみたいな？ Maybe you were with the school while transferring here. It's just you didn't age. ジジモンさんはここができる前からこの地にいたんですよね。いかにもじゃが。一体この遊園地はどんなタイミングでどんな成り立ちでできたんです？その話をするにはそもそものこの世の成り立ちからじゃな。この世ってまたスケール大きい話だな。我らの住むこの世界はかつて強い力を持った何者かに作り出されたと言うなれば神のような存在じゃ。いや我らにとってはまさに神じゃろう。世界を作っちゃうような存在ならそりゃ校舎だって遊園地だって作れるよな。じゃあロープウェイがなぜか動いていたのも。ボロボロの校舎なのになぜか食べ物と医療キットが腐ってなかったのも。え、神様の仕業なの？今までの全てって。神様じゃなかったら何の仕業だと思ってたんだよ。何のってわけじゃないけど、さすがに相手が神様だとは思ってなかったかも。物事はそう単純でもなくての、その神に等しき存在とて今は昔、すでにその存在は消え失せ、この世界を管理する者はあるべき形に整えようとしておるのじゃろう。So he's seeing the creator of this world and its caretaker are two different beings. Then maybe we're not dealing with a god, but still. ごめん、意味わかんない。え、そうなの？てっきりさっきはわかってるのかと。だって結局何がどうなってるのか全然わかんないもん。ごめんなさい、僕もわかんなかった。いや、全員理解不能だって。こればかりはわしもこれ以上説明できんでの。この世界のことが少しわかったような、ますますわからなくなったような。アグモンなんてすげえうんうんうなってるじゃん。本当だ、うなってる。よっぽど話が難しかったんだろうな。おかしいな。あ、what's funny? アグモン、何がおかしいんだ？もしかして、今のジジモンさんの話で何か気づいたことがあるの？違うよ。僕が言ってるのは、モヤモヤした感じだよ。って、全然違うこと考えてたのかよ。それで、アグモン、モヤモヤって？この辺り、なんか気になるっていうか。む？言われてみれば、何やら。確かに、ちょっとあれね。何何？どういうこと？この感じ、何かしら。こうとは言えない感じだけど。気になるっちゃ。ラブラモンたちが口を揃えて言うなんて。何があるのかしら。それがはっきりわからないんだ。Maybe it's the fog. 調べてみた方がいいのかな。タクマ、悪いが今は早くミユのところに戻りて。そうか、そうだな。We can always take the time to investigate later. ごめん、カイト。まずはミユのところへ戻ろう。出口まではもうすぐじゃて。しっかりついてくるんじゃぞ。Is there like an underground population of Digimons here? Oh, so bright. こんなところに繋がってたのか。やったー！明るーい！なんだか久しぶりに太陽を見た気分だわ。
地下に落ちてから思ったよりも長い時間が経ってたせいかもしれないわね。お姉ちゃん、眩しくない？眩しい。ほほう、わしもちーとばかし眩しいわい。で、これからどうすんの？ミュウのところに戻って必ず連れ戻す。それしかないだろうな。あの様子じゃ無理じゃないかな。私たちの話なんて聞きたくないって顔だったものね。確かにミュウのやつは一度こうと決めたら頑固だし、聞く耳を持たないからな。けど他に方法なんてないんじゃねえのか？何か話し合いのきっかけでもあればいいんだけど。シャコモンを説得できないのかな？それはシャコモンを味方につけるってこと？それこそ無理なんじゃないのか？でもシャコモンはミュウが落とし穴のスイッチを押すときに止めようとしてたよ。やってみる価値はあるかもしれねえな。それじゃあお前さんたちの幸運を祈っておりでの。わしはそろそろ城に戻ろうかの。おい、ジジモン。なんじゃ？出口まで案内してくれて、あとミュウの世話焼いてくれてありがとな。なに、お安い御用じゃて。よし、それじゃあみんなもう一度ミュウのところへ戻ろう。ちょっと待って、タクマくん。葵、どうしたの？なんだよ、そんな驚いた顔して遠くを見つめて。っていうか、あれ、あいつら。怖い。ミュウの家来って言ってた子たち。ん？これは確かパルモンとパタモンじゃの。俺たちを追ってきたのか？いや、それにしては様子がおかしくないか？なんかすっごい慌ててるみたいだけど。逃げろ！悪い奴らが襲ってきた。おい、どういうことだ？え？あ、お前らか。今はお前らなんて構ってる場合じゃない。なんだと？一体誰が来たって言うんだ？人間の子供をさらう悪い連中よ。どうやっていつの間にか敷地の周りをぐるっと囲まれてあちこちから入ってきてて、玉座の方で迎え撃ったけど女王様の家来もみんなやられちゃった。それってまさかアルケニモンたちの仕業かもしれんな。マジかよ、こんな時に。ああ、そんな、またあれと戦わなきゃいけないのか？あいつらがミュウを狙って襲ってきたんだな。だから、そうなんだってば。こうしちゃいられない。私たちはもう逃げるぞ。あ、待って。まずい、このままじゃミュウが危険だ。俺はこのまま助けに行くぞ。ちょっと待って、あの子たちを放っておくの？連中の狙いはミュウなんだぞ。そうじゃの、人間の子供が目的ならパルモンたちに大きな被害はなかろうて。お前さんたちはすぐにおてんば姫のもとへ急いだ方がいいかもしれん。だがせめて何か作戦を立てるべきでは。敵の数や居場所を把握してからでも。なあ、もうミュウの家来はやられちゃったんだろ？三役ミュウがすでに捕まってる可能性もあるし、それより先に俺たちの安全確保が必要なんじゃ。悠長にしてる暇なんかねえよ。ミュウの命がかかってんだぞ。 What now? This is the worst possible time for us to be divided. ねえみんな、時間がないわ。早く動かないと。タクマの意見は？こういう時タクマが一番冷静な意見を言ってくれるでしょ。どう？ I don't have time to think this over.I do think it's probably best to prioritize saving Mew, but then again, it's really dangerous to move with no idea where the enemy might be. So do we prioritize gaining intel, or
We put our own safety first. Takuma! 黙ってないで、なんとか言ってくれ。 Let's gather info first. ミュウを安全に助け出すためにも、まずは敵の情報を探るのはどうだろう。それ、今やる必要あるかな。同感だ。敵が攻めてくる前ならともかく、今からじゃ遅すぎる。しかし、闇雲に向かっても危ないだけじゃ。その最も危ない状況に置かれておるのがおてんば姫なんじゃないかの。それはそうだよな。こんなの一人で怖いはずなのに、俺たちが助けに行かないでどうすんだって話だよな。ミノル、タクマ、俺やっぱり助けに行きたい。いや、ミノル、分かった。まずは最優先でミュウのところへ急ごう。みんなありがとな。ジジモン、いろいろありがとう。とにかく僕たちはミュウのところへ急いで戻るよ。これこれ、この子らはどうするんじゃ。ノヘミンサルミユキ、心配いらないよ。僕とお姉ちゃんもちゃんとついていくから。から何やら心配じゃの。わしもついていくぞ。それじゃ大急ぎで玉座まで戻ろう。みんなすまねえな、もう少し力を貸してくれ。おい、ミュー、大丈夫か。いるなら返事をしろ。ミュちゃん、どこにもいないわね。また何か来たわ。おい、そこのお前。怖がらんでも大丈夫じゃ、ピヨモ。びっくりしたよ。ミュは、お前たちの女王様はどこに行った。女王様は、城内のどこかにお隠れです。それって、逃げたってこと。はい、そうなんです。なるほど、あいつらしい逃げ足だけはさすがだな。よかった、無事ならいいけど。とっさの判断にしちゃ上出来じゃねえか。とはいえ、安心なぞできんぞ。そうよね。いつまでも無事とは限らないしな。早いとこ保護しないと。まあ小学生の女の子の足だし、まだこの近くにはいると思うよ。じゃあまた遊園地の中探すのか。あ、敵がいて大変かもしれないけど、なんとか手分けしてミュウを見つけ出さないと。この状況ではやむを得ないか。任せて、もうすっかり敷地の中は覚えたわ。敵よりも先にミュウを見つけましょう。僕も必ず役に立ってみせるよ。ハル、ミユキ、二人にもまた手伝ってもらうことになるけど、いいかな。うん、いいよ。いいよ。危ない時は僕とタクマが守るからね。ハグモン、あれ、それじゃあみんな行こう。 Exploration? Satchel Exploration?Treat the injury.
Oh. Wait. We can look for stuff here. And there's nothing. And there's nothing. Use it. They don't need it. Agumon don't need that. Can you think of anywhere she might have tried to hide? Yeah, Drakumon's right, and Shuji. Didn't you say something like that before? I don't even know what to make of that expression on Shuji's face now. Is he really not like his brother? Is that because his brother is a really scary guy? Or do they rub each other the wrong way? Would his brother be a disappointment? I admit I'm curious. Think he's scary? Is that because your brother is really scary? Oh! No, sorry. I wasn't asking if you were afraid of him. I was just wondering if he's rude or a total hothead or something.
Yeah. They keep on tripping. Amulet acorn, what's that? Where might that be? Throne room? Is that the safest place? Ugh! Thank you.
They actually pushed me out. She let it slip again. Was she really hiding inside that treasure chest? Miu! Yokatta! Puji dattan da na! Oni-chan? Mata kita no? Atarimae daro! Konna toki ni omae o houtte nanka okeru ka! Mata hora! Sugu sou yatte ranbou na taido totte! Dakara, ore wa omae o shinpai shite! Kaito, iikata! Iya...すまない。頭ごなしに叱って。けど聞いてくれ。今は言い争ってる場合じゃなくて。うわぁ。今度は潮らしい態度で怪獣しようとしてる。見え見えだよね。ねぇ。頼むから聞いてくれって。いや、どうせお兄ちゃんは危ないからそばにいろだの早く帰ってこいだの言うんでしょ。うち、ここにいたい。ここでシャコモンとずーっと一緒に暮らすの。ミュちゃん、あなたはまだ分かってないのよ。ここがどんなに恐ろしいところなのか。そうよ、子供を狙う敵もいるし、正体不明の霧だってあるし。他はどうか知らないけど、ここはすっごく楽しいところだよ。今までいたつまんない田舎とは大違い。嫌な大人もいないしさ。周りは可愛いぬいぐるみみたいなのばっかで、うちをチヤホヤしてくれるし。それってジジモンやパルモンたちのこと？そうだよ。ジジモンはお兄ちゃんと違って言うこと聞くし、パルモンたちは可愛いし、うちはこの世界が大好きなんだ。おいおい、ここまで状況を理解してねえのかよ。これは説得に時間がかかるぞ。人を好きにさせすぎたかの。ミュウ、お前は分かってないんだよ。またそうやって決めつける。分かってないのはお兄ちゃんの方じゃん。うちが今までどんな気持ちだったか何も知らないくせに。ミュウ、お前いい加減にしろ。どうして心配してるのが分からないんだ。ほらまた、なんですぐ怒鳴るの。だからお兄ちゃんなんて嫌いなんだよ。ミュウ、よしよし、怖かったね。 Well, what now? We can't just calmly work this out. We have to get out of here. ミュウちゃん、君がカイトに不満を抱いているのはよくは。しかし、君を安全な場所へ連れて戻りたいというのは僕たち全員の希望だということを知っておく。何それ、なんで。知り合いだったわけでもないのに意味を。知り合いかどうかなんて関係ないよ。ますます意味わかんない。だいたいさっきから危険危険って。ここには可愛い子しかいないのに。この世界には怖くて大きなのも大勢いるわ。はあ、クモみたいなおばちゃんが最初出てきた時はうちもびっくりしたよ。でもすぐシャコモンが助けてくれたもん。まあ、あの程度の相手をまくのは簡単ですし。So Shakumon didn't have any trouble with Arcanimon? That's pretty impressive. Still, who knows what other monsters might be out there? とにかくうちはここから離れないからね。
シャコモンとみんながいればそれでいいもん。そのかわいいみんながひどい目にあったのは知ってる？Oh no, Saki with the real talk. え？遊園地に侵入してきた敵を食い止めるために、ミユちゃんを守るために大勢傷ついてる。このままじゃミユちゃんの言う可愛い子たちもみんなどうなるかわからないんだよ。さっき言ってばそこまで言っちゃうの？このままここにいたらどうなるか、はっきり言ってあげないとダメだと思う。死んじゃったらそこで終わりなんだから。な、何それ、死んじゃうって？バルモンとパタモンもやられちゃったの？そんなの信じられない。やだやだよ。ねえジジモン、嘘だよね、みんな無事なんでしょ？ミユちゃん本当なんだ、それくらい危険な敵が来てるんだ。嘘、そんなの、だってここは安全で楽しい場所なのに。ミユー、なんだ今の音は、まさか。てっ、あ、なんだこれ、お城が揺れてる。そんな、まさか天井が崩れてきてるのか。こいつはやべえ、みんなとっとと外へ出るぞ。お姉ちゃんこっちに。うん、私たちも急ぎましょう。え、みんな待って、ミユ、ダメ、そっちに走ったら。あ、危ない。サキ、ミユ、大丈夫か？私は大丈夫。ちょっと足ひねっちゃったけど、ミユちゃんはどこも痛くない？うん、平気だけど。早くそこから離れて、まだ小さな破片も降ってきてる。でもサキちゃんをこのままには。どいてろ、サキは俺が抱えていく、心配するな。さあここは危険だ、みんな外に出るぞ。うん、みんなちゃんとついてきてるな、急いで城の外まで出るぞ。 Dude, there's so many of them, what the hell? I thought there's like three only.ミュー、急げ、こっちだ。みんな、瓦礫に気をつけて。待って、みんな倒れてるの、助けてあげ。ミュちゃん、ごめんなさい、助けてあげたいけど、今はここを出ないと。だって、そんな。外まであともう少しだな。ここもいっぱい怪我した子。ミユ、目つぶってろ、カイトの代わりに俺が手引っ張ってくから。ここを突っ切れば出口まで。なんとか間に合った。全員無事に脱出できたようだな。サキさん、足は大丈夫？うん、もう平気。あ、ありがとね、カイト。いや、こっちこそ。
ミユをかばってくれて。そのミユだけど大丈夫かしら。かなり参ってるみたいよ。とにかくいつまでもここでのんびりしているわけ。敵のモンスターに見つからないうちにここを離れ。悲鳴。ハル、今なんて。あっち、悲鳴が聞こえる。聞こえる。やめて、やめてよ。今の声、パルモンとパタモンだよ。なんだ向こうから何か来たのか。まずいよ、タクマ。すごく強そうなのが迫ってくる。この気配、ただものではないぞ。来たぞ、あいつらだ。ふん、人間の子供と一緒にいる連中がここにいるそうだな。獲物がいっぱい。Like this teddy bear. なんか僕、ざわざわする。なんだよ、あいつら。あの目つき、絶対やべえよ。何？うちが知ってる子たちと。ミュウ、絶対にそばを離れるんじゃねえぞ。ガキどもは、俺が。好きにしろ。俺はそっちはどうでもいい。ふざけたこと抜かしてんじゃねえぞ、狼野郎が。慣れ慣れしく呼ぶな。俺の名はガレルモンだ。君たちもアルケニモンの仲間なのか。あんなクズ連中なんぞ知るか。そうだな、まずはお前が一番骨がありそうだ。こいつ人間のコアッパどもと絆を結んでいるようだな。かなり強いぞ。みんなも気をつけろ。ファルコモン。お前たちの力、この俺に見せてみろ。ファルコモンは離せ。強い、この野郎。押し負ける。お前は助けに行かないのか。くそ、どうしてこうも役立たずなんだ。なんだ、お前たちの力はその程度か。がっかりさせるなよ。今のうちにガキどもをもらっていくか。こっちに来ないで。やだ。ミュウから離れて。女王様に近寄るな。女王様は連れて行かせない。女王様を守れ。いかん、みんなやめるんじゃ。邪魔を。Come on, cabbage!守るんだ。やだ、もうやめて。うちのために戦ったりしないで。ミュウ、何してる。こっちに戻れ。これがアルケニモンが取り逃がしたガキ。させないわよ。そこをどけ。アオイ、こいつの狙いはミュウみたい。ミュウを逃がして。わかったわ。さあ、ミュウちゃん、こっちに。逃がさん。私たちが相手よ。さあ、早く。でも、みんなが、うち
ちを魔法使いだって信じてくれてたのに、うちまだみんなのために何もできてない。今はあなたが一番危険なのだから、お城の中でしばらくか。逃がさんぞ。アグモンたちをもう倒したの？葵たちに手は出させないわよ。軽く押しただけだ。あんな貧弱な連中だとはな。お前はどうだ？骨はありそうだな。みゆちゃんにも手は出させないわ。震えながらでもよく言ったわ、葵。あとは任せて。私だってそうよ、可愛いだけじゃないの。ふん、くだらん。あいつ帰っていくわ。ガキどもが逃がす気か。俺の目的は人間の子供と契約したやつをぶっ倒すことだ。お前らみたいに悪趣味にガキを狩ることじゃない。ガルルモン、裏切り者。裏切るも何もお前らの仲間になったつもりはない。なんだかわからないけど、今のうちに逃げた方がいいんじゃん。生贄のガキは連れて行く。おい、ミユはお前たちには渡せないぞ。人間のガキに何ができる。俺たちの大切な仲間に手出しはさせんぞ。って、しつこく立ち上がってきやがったか。さっきのは不意をつかれて転んだだけだ。まだ負けちゃいないぞ。そらそら。ほほう、威勢だけはいいな。だったら次は力の押し比べじゃなく戦いの腕で実力を示してもらうぞ。望むところだぜ。 I don't see any way out of this without a fight, but these two are crazy strong. If only there was something I could say to help our partners give their all. Let's challenge Garurumon. If it's a fight he wants, I'll show him. It's a fight he's gonna get. Garurumon!逃げずに挑もうというその気概だけは褒めてやるぜ。気持ちだけじゃないよ。僕たちは絶対に負けたりしない。アグモン、よく言ったな。その通りだ。果たしてそううまくいくかな。僕はアグモンたちを信じてる。いいだろう、面白い。さあかかってこい。He's an intimidating opponent, alright, but here goes nothing. Here goes nothing. これでも食らえ。パンチングだろ。お前たちの攻撃なんざ痛くも痒くもねえ。おら。くそ。あいつ、なんて強さなんだ。どうしよう、お兄ちゃんが。やっぱりお兄ちゃんのこと心配なのよ。チャクモン、エボルブ。お兄ちゃんだもん、嫌えるわけないじゃない。でもあんな風に過保護にされるのも、ずっとつきまとわれるのも、いや、そんなだと思い出しちゃうじゃん。ミユがお兄ちゃんに辛く当たる原因。それでもうち、お兄ちゃんは、でもうち何もできないし。女王様、女王様はここにいてくだ。安心してください。私たちがあの人たちの援護に向かいますから。え、Yeah, side attack. Hey, Utoshi! またみんなが。シャコモン、うち、どうしたらいい？
ちのことを本当に女王様と信じて守ってくれてるのに、うちは何もしてあげられてない。ミュウは、ミュウはどうしたいの？うち、みんなを、お兄ちゃんを死なせたくない。みんなを騙したまま、お兄ちゃんと喧嘩したままお別れなんて絶対に嫌。今度はうちがみんなを守りたいの。シャコモン、お願い、お兄ちゃんを助けて。はあ、嬉しい。ミュウの本当の気持ち。I don't know who this guy is. シャコモン。シャコモン。I don't know what the evil of this guy is.It's like a turtle. Oh, I know this guy. Shellomon. Is it Shellomon? Shellmon.Oh, there's quite a lot of them, huh? Yuku, Yuka Suzu? Level 20, level 18. It's a. Oh, Togemon. Ooh. Orega Iko. Zettai ni Katsunda. Diatorimon! Sa, Yuko!重ねていけ。Dobermon.I think it's Labramon is very new. I don't know who Labramon is. Oh! How come?
いらの番だね。Team 1000. ここは俺が行く。デストラクションドア。It's pretty big, ガルロマン。ボックバイヤー。ここは俺だな。ブレイド。Comet hammer. What's that? Yosh, I'm going to go. Wait! Oira mo! He's hidden. Oira no ban da ne. Kinda looks so weird. Koko wa ore ga iku. Destruction da. Yuku. Yōka suru zo. Koko wa ore da na.よし、私だな。He's just buffing himself since a while ago.I like that attack. Oh, he just died just like that. Yatta! Anna, 強そうなやつをやっつけたぞ! Is that tough?
Alright. Alright. We beat Monzaemon. Should be alright. Why is it Al? Oira no kachi da! I think we're too over level. Kazu ga chigai sugiru. Tsugi wa maken. Ano yaro, make oshimi itte nige yagatta. Sou ka. あいつにはまだ余裕は見えたぞ。むしろ逃がしてもらえたのは俺たちの方だな。せ、気に入らねえぜ。俺たちではまだ全力を出すに値しなかったということか。それって本当はあいつもっと強いってこと？そんな敵にこれからも狙われ続けることになるの？ふOh, Jesus. Ah, I hate to think what it'd be like if he came at us for real. Hey, at least no one died, right? Just Digimons. If I say I'm worried we won't beat Garurumon next time, it might bring everyone's down. I'm sure they're already nervous about it.Maybe I should say I'm sure we'll win. And again, maybe that's irresponsible. To be honest, I hope he's someone we'll never have to fight again. We can take him. Garurumon たちに次は必ず勝てるはずだって思う。それはあまりにも楽天的な考えではないかい？そんなことないよ。僕たちみんなで頑張れば大丈夫だよ。一番足を引っ張っているお前が言っても説得力がまるでないじゃないか。いやでもさ、俺もなんとかなる気がしてきたかも。それはどういう根拠があって言ってるんだ。根拠なんかないけど、タクマが言うとなんとかなりそうな気がしてくるっつうか。なるほど、わからなくもないな。これもタクマの人望ゆえかもしれん。I wasn't expecting anyone to say anything like thatBut I guess I can roll with it. できると思ってるより、できると思ってる方がきっといいはずだよ。まあ、そういうことだろうな。It's weird, but just saying it out loud makes me think that maybe we can do this. We can do it! やれやれ、危ないところじゃったが、お前さんたちのおかげで助かったわい。天馬姫が来てからいろいろあったが、この遊園地を守ってくれたこと恩に着るぞい。ありがとう、人間の子供たち、そしてわしらの女王よ。うちは女王様なんかじゃないよ。ミユって呼んで。ほっほっ、ではここにとどまるのをやめて彼らと共に行くのじゃな。うん、いいよね、お兄ちゃん。当たり前だろ。おかえり、ミュウ。もちろん、私もミュウと一緒に行くからね。そんなの当たり前だよ。女王様を辞めてもシャコモンとはずっと一緒だもん。よかったね、カイト。ずーっとミュウが心配だ、ミュウが心配だって言ってたもんな。妹心配するのは兄貴として当然。無事にミュウちゃんを救出できて本当によかった。これで一件落着ってところかな。さあみんな帰ろうか。帰るってどこへ？そりゃ校舎なんだよな、今の俺たちが帰る場所は。そうね。A sobering moment for everyone. When I said we should go back, I only meant we should return to the school. But it wound up being a reminder that we still can't go back where we really belong. みんな急に元気がなくなっちゃったぞ。仕方ないわよ。葵たちが本当に帰りたい場所はここにはないんだもの。
どうやら皆も元いた世界に戻りたいようじゃな。そんなの当然でしょ。私だってでもそんなのどうやって。さっきお願い、そんなに悲しい顔し、ごめんねフローラも。こればっかりは気持ちがどうしようもないの。こちらの世界には古来から時折人間の世界から子供が迷い込むようでな。何かの機会に人間の世界と我々の世界の境界が曖昧になる時があるようなのじゃ。境界が曖昧に？通常は固く閉じられている扉のようなものが開いてしまっている状態だろ。まあ言い換えればそんなところじゃの。その曖昧な時に私たちこっちの世界に迷い込んできたのかしら。迷い込んだんじゃなく連れてこられたのかもな。誰に？どうやって？サキたちは元の世界からここにさらわれてきたってこと？どうなんだろう。無理やりに連れてこられた記憶はないけど。You fell from the earthquake. 物理的な話じゃなくて引き寄せ。そうね。ここは普通の世界とは違うから。ハルとミユキはどうだったんだ？ここに来た時のこと何か覚えてねえの？何にも覚えてないよ。ないよ。そっか。はっきり分かったのは、今までにも僕らと同じように子供がここに迷い込んだことがあるってことだけ。ジジモンの話の通りならそういうことになるよな。そうだな。教授から聞いた獣神の伝承がこの世界と通じたものなら、過去に何度も人間の子供がこちらの世界に来ていてもおかしく。じゃあその子供はどうなったんだ？僕は今までタクマたち以外の人間なんて見たことないぞ。僕もだよ。そういえば人間の子供を生贄にとかなんとか言ってたよな。あいつらだって突然そんなことを言い出したわけじゃないだろうし。もしかしてずっと昔からそんなことを繰り返してきたの？やだ。確かにな。子供さらいの連中もまたわしの物心つく前から存在するのじゃ。つまりそんな大昔から人間の子供はこっちの世界に来てて、ずっとあんな連中の生贄に捧げられていたってことですか？奴らなりに世界を蝕み破壊する霧からこの世界を救おうとしておるのも確かじゃ。事実あの手眷属と呼ばれておるが、あれに人間の子供が飲み込まれるたびに眷属霧は静まり、この世界の破壊は止み、虚無に飲み込まれた地の修復が進むのも事実じゃ。ねえさっきから生贄とか霧に飲み込まれるとか。ああそうか、ミュウちゃんはあの霧のことを知らないのか。だからそれって何なの？キルドリア、お前は知らない方が。中途半端に分かんない方が怖いよ。だからちゃんと教え。カイト、ミュウの言う通りだと思う。分かったけど俺たちだってよく分かんねえんだよ。分かってんのは霧に飲み込まれると消えちまうってことだ。消えるって何それ？死んじゃうってこと？なんで？そんなの意味わかんない。だから言ったでしょ、この世界は本当に危険なんだよ。うちそんなの全然知らなかった。 Miu looks completely horrified. Not that I blame her, having just learned about this. Honestly, I'm not sure I'm over it either. I remember the dark arms reaching for Ryo.
Countless kids got grabbed by those things. 一体なぜそんな、何がどうなってるんです。意味がわからない。子供を捧げることでそんな。わしに尋ねられてもそこは説明もできぬ。神の御業とでも言うべきかの。だがもちろんそのようなやり方には賛同などできぬものも多い。例えばわしやこの園内におる者、お主らと共におる者たちもそうじゃろう。そうたま、あんな奴らにタクマを渡したりしないよ。私だってそうよ。俺だってだぜ。でもそれはつまり、こっちに迷い込んできた子供たちは誰か生き延びているようにも思えないし、みんなあの連中に生贄にされたってことですか。そこはわしにも何とも言えぬな。そうそうめったに来るものでもなし、また気がつけば生贄にされあるものは消え。消える？過去には幾度か次元の彼方へ行き来した者もおったとは。それは本当ですか。じゃから詳しくはわしも知らぬ。わしが世界の外に出られたわけでもないしの。いやでも、そうだ、伝承が俺たちの世界に残っているからには戻ってこれた子供がいるってことじゃないか。そうだ、過去には僕らの世界に戻れた子も、僕らの世界に行けたモンスターもいたかもしれない。獣神の伝承が残ってるからには、そう考えてもおかしくはないよな。それはつまり、ことによれば俺もミノルの世界に行けるということか。楽しそう。私先のいた世界を覗いてみたい。じゃあつまり帰る手段だってあるかもしれない。そこで一つわしも思い当たることがある。これはとある者から実際にわしが聞いた話じゃが、世界の境界を曖昧にする術があり、それを使える人間がおるそうじゃ。その術によってかつてこの世界から人間の世界に戻った子供がおる。わしが話を聞いたそやつは目の前でその教会の扉が開くところを見たそうじゃ。それはあの変な手のお化けに飲み込まれて消えたわけじゃないんです。それとはまた違う話だと言っておったの。どうしてそんなことが分かったんだ。人間と絆を深めた者はある種の感覚を共有しておっての。その相手の居場所、動向、生き死ににも敏感に感じ取れるそうじゃ。なので扉の向こうで元気に生きておることは分かったようじゃの。まあその感覚はいつまでも続くものでもないそうじゃが。それじゃあ一緒にいた子供と別れちゃったの？今の話の流れで言うと、僕はタクマとそんな風に別れるのは嫌だな。アグモン、あ、タクマに元の世界に戻っちゃ嫌だなんて言ってるわけじゃないからね。もし戻れるなら僕もタクマの世界に連れてってほしいんだ。そうだね、もし一緒に戻れたなら。ともかくわしの知ってる話はそんなもんじゃ。じゃあひょっとして、ひょっとすると帰れる可能性だってゼロじゃないのね。よかった。おいおいおい、こりゃとんでもねえ朗報だぜ。ミュー、聞いたか、戻れるかもしれないんだぞ。もっと嬉しそうにしてもいいだろう。だってここの遊園地の方がずっと楽しいし。 Sounds like Miu has some things to work out still, but at least now we have hope. これで元の世界に帰れるかもしれないな。喜ぶのはまだ早いんじゃないかい。
え、どういうことです？ジジモンさんの説明は聞いた話ばかりじゃないか。わしは知っておることを全て話したがの。事実かどうかもわからない、何の確認も取れていない話でしょ。その不思議な感覚でつながるという話も僕にはまだ信じられません。Shuji's inability to connect with Lockman probably has something to do with that. 確かに。しかし、何の証拠もない話ではない。今の奴が人間の子供と仲睦まじくしておった姿は、わしもこの目で何度も見たのじゃ。もう大昔のことで記憶も曖昧じゃがな。そしてもしその子供が生贄にされたのなら、そのものもまた無事では済むまい。絆を深めた者は運命ももろともとするのじゃ。そんな。そやつはまだ生きておる。ここではない世界でその子供が生きておる証じゃ。やっぱりそういうことだったのね。だからあの時クネモンまで。寮のことばかりに気を取られてたけど、クネモンは消滅してしまったよね。うん、かわいそう。でもそんな術なんて本当にあるんですか？信じられない。まあ確かに信じられないよな。元の世界とこの世界の境界を曖昧にする術を人間の子供が使うなんてさ。どうじゃろう、それは結局生贄の儀式や世界の境界について詳しい者に聞くしかあるまい。詳しい者っているんですか？この世界を滑る者との関係が深いであろう子供さらいの連中くらいかの。あんな奴らに？冗談じゃない。待ってください、この世界を滑る者なんです？神とか創造主とかとはまた少々意味合いが異なるが、これは一つの言い伝えじゃが、我々の世界を滑る存在がおるそうじゃ。要は神羅万象を管理する者、見守り正すという存在じゃの。もしやするとその存在に問うことができれば、あるいは、ね、ぬか喜びさせるようなことはやめてください。結局そんなのますます根拠も確証もない話です。そんな神様みたいなものを出されても雲を掴むような話じゃないですか。そうじゃの。しかし滑るものはともかく、子供さらいの連中ならどうじゃ？アルケニモンやガルルモンたちに話を聞くんですか？少なくとも奴らは祭壇に子供を捧げ眷属を呼び出す術は心得ておる。だとしてもですよ、あんな連中に話を聞きに行くなんて、それこそ自殺行為では。そうよね、今日だって本当に危なかったんだもの。でもさ、ワンちゃんあのガルルモンとかいうやつなら話せそうじゃね？ミノル、本気で言っているのか？あいつがどれほど恐ろしいやつだったか、まさか忘れたわけではあるまい。でもガルルモンってやつは私たちを見逃そうとしてくれたわよ。それに途中で仲間割れもしていたわ。もしかしたら僕らの話を聞いてくれるやつらもいるかもしれないってこと？ありえん話ではないと思うがの。しかし、 This is to see why Shuji would be concerned about this. At the same time though, it's not like we have any other leads on how to get home. So do we approach Garurumon and the kidnappers in spite of the risk? This it seems like the safest thing to do would be to avoid them at all costs. Then again,If all we do is run and hide, who knows if we'll ever manage to go back. But are those really our only options? Maybe we could come up with some alternatives. Ask the kidnappers! 僕はリスクを負ってでも話を聞きに行ってみるべきだと思う。タクマ、君は本気で言っているのかい？今度こそ生贄にされてしまうかもしれないんだぞ。
危険は承知ですけど、他に方法がないじゃないですか。彼らが元の世界に戻る方法に心当たりがあるのなら、僕は一縷の望みにかけるべきだと思います。結局それしかないってことだよな。アルケニモンのやつも昨日思わせぶりなこと言ってたし。私たちのこと見えって、見え、生贄ってことだよな。世界の破壊をそれで正すということは、それはその管理者とも通ずるということじゃ。奴らならば何かわし以上に詳しいことを知っておるのかもしれぬ。何にせよ奴らにしか手がかりがないなら、力ずくでも問いただしてみる価値はある。やめようよ、すぐそうやって喧嘩っ早いこと言うのは。ねえ、本当お兄ちゃんは野蛮なんだから。他にどんな方法があるんだよ。おっかないし、ろくでもない奴らだけど、会話もできなくもない相手だし、うまく説得とか交渉もできるかな。そもそも話の通じる奴らじゃないんだ。痛めつけて聞き出すしかないな。だからってそんな。悪いけどそこは俺もカイトと同意見かな。でもあいつらとどこでどうやって。待っていればまたさらいに来るだろう。それだとこっちが一方的に不利な時に襲われることだってあるしな。あまり推奨はできんな。俺の性にも合わねえ。春やみゆき、それにミュウが一緒にいることを考えれば、なるべく危険は減らしたいよな。僕とお姉ちゃんはずっと校舎で待っててもいいよ。いいよ。それはダメだ。そうね、こっちから乗り込むのはどうかしら。乗り込むって、奴らの根城がわかるのか。見当ならついているわ。あいつらが来た北の方向だと海に出ちゃうのよ。だったらその先には。海って、ああ島になってたんだよな、ここは。ってことは待て、海を渡って乗り込めばいいってことだな。しかしどうやって。船や飛行機があるならともかく。船とか飛行機ってなん。水の上に浮いたり空を飛んだりする乗り物のことだよ。アグモンたちはそういうのを見たことない。うん、残念ながら俺もないな。というよりここにいる誰も知らないと思うぞ。やっぱりロープウェイや遊園地まであるんだから、もしかしてと思ったが、そう甘くはねえか。海の近くだったら泳げるやつもいたはずだけど、まさか連れてってもらうってわけにもいかね。とても現実的な話ではないと思うわ。その泳げるやつっていうのが巨大な亀で、背中に乗せてくれるっていうなら、海に潜っていくようなモンスターだったら、私たち息が切れてすぐ溺れちゃうしね。一体どうしたら。あ、ああ、みのる、なんだよ急に。俺すっげえいいこと思い出したかも。すっげえいいこと。前にダムに行った時に地下へ続く入り口みたいなのを見たの。やたら目立つ模様の入った扉があったとこ。もしかしてだけど、あそこを通って海の向こうに行けるんじゃねえの。あの地下水道か。そうそう、あれって地下水道っていうか海底トンネルになってるんじゃ。確かに方角的には合っているかもしれん。しかしあの扉は鍵がかかっていて開かないようだと言っていなかったか。ひょっとするとこれがお主たちのお役に立てればよいのじゃが。You have the key? How do you have it? Why do you have the key? これ何かの鍵みたいだけど。というかこの目立つ模様って確かあの扉に書かれてたのと同じやつじゃ。ここを襲ってきた連中が懐に忍ばせていたものじゃ。何に使うものなのかは
わしには皆目見当がつかなんだが。これビンゴじゃね？どうだろうな。まずは行って確かめないと。うん、ひとまずこれで僕たちにも新しい。うん、そうだね。まずはこの鍵が使えるかどうか、それを確かめるんだ。それから地下水道を通って海の向こうへ行こう。Whew, that's pretty long. Okay, for now, I'm gonna save. And that would be the episode or the stream for now. So I hope you enjoy. I will see you in the next one. Bye bye. It's pretty long, huh?